こんにちは。今日はこないだの続きですけどね、これが午後からの映像になります。でね、この時ね、一隻、船がね、ちょっとネットローラーがね、船が重すぎて答えてね、めげたんでね、表側の方をね、もう僕の船一隻だけでね、巻くようにしてます。でね、かなり重たいですね。で、じわじわと巻いてますけどね、なんかベルトがずったような感じがしてね、調子が取れなくてね、おかしくなってます、この時にね。正面向こう側に見えるのはね、沈んでる船の後ろ側をね、巻くようにしてます。で、手前僕の方の船がね、前側をね、船の前側をね、巻いてるような状態になってます。でね、これ最初はね、船と船が洗えてたんですけどね、これ今近寄ってますね。この時にね、逆さまにね、僕の方がちょっと巻きすぎて、で、くるーっと一回、向こう側にね、かやったような状態にこの時にね、なりました。でね、船がひっくり返ってね、今逆さになったような状態になりましたね。この時になったんやと思います。なのでね、これまたダイバーをもう一回入れてね、ベルトのかけ直しですね。もうこれ最悪ですね、この時。もう少しね、ゆっくりとこう平均にね、上げればね、問題なかったんですけど、この時にちょっとしくじったんでね、また一からやり直しです。
これ2回目の正直でね、どうにか、まだ上からで肉眼で確認できるまでは巻き上げてないんですけどね、もう船で引っ張って動かせるような状態になったんで、ね、またね、深いところでね、落とすと大変なことになるんでね、浅瀬の方にね、浅いところに、10メーターぐらいのところにね、今引っ張ってね、移動しています。もうこの時でね、すでにもう3時ぐらいになってたかもしれませんけどね、3時か4時ぐらいだったと思いますけど、かなり時間が経ったんでね、暗くなると危ないんでね、そして与島と小与島の間のね、浅いところにね、今引っ張っていってます。もう2メーターずつ巻こうか、全部。巻けるか。いける。準備できたら言うて2メーター巻くぞ。ちょっと巻くけんな。2メーター巻くわ。できたら手挙げて。ええか、ええか、おい、ゲイ。ぐらいか今、どんなん。はい、ゲイ。瓦がすぐそこや。見えよるな。こっちが見えよるで。あ、ええよ、もう瓦に当たっとる、船に当たっとるまで当たっとるけん。だったで。いけるいける。これどこに穴が開いとんこれ。後ろや。これあそこや。ブラケットが。後ろブラケットい後ろはないと思うね。5メーターやったら5メーターのところで置いたらいいんちゃうの。ほんでひっくり返したらいいんや。あ、表がいい。でかいのやっぱり。
3？ あ、10メーター。もうちょっといいから潮が通すやろここ。のあのブロックの前ぐらいまでいた方がええんちゃう。これ以上な制限点さ、西4点のあれで他行こうか。完璧とか。もうこれでマックスするわ。いや、俺とこれだね。わしはこれそこへいて他行く僕ね。丸1日かかりましたけどね、やっとね、浅いところまでね、船を持ってくることがね、できました。まあこれでね、一安心です。水深で約10メーターから13メーターぐらいありましたけどね。で、さっきまでね、裏返しになってたんですけどね、船も。で、ここに一旦預けて、そしてね、船をひっくり返して、正常な状態にね、戻してます。そしてまたワイヤーをね、一旦掛け替えて、明日朝一でね、釣れるようにね、すぐ釣れるようにね、綺麗にワイヤーをね、掛け直しました。で、これね、今もうすべての作業は終了したんですけどね、明日朝一から始めるのに、この釣る船をね、僕の船もそうですけど、このままの状態で怒りを打ち込んで、この場所にこのまま固定してね、置いておくか、もう、そうか、もうこのままワイヤーも全部離して撤収して、また明日一からやり直すかをね、思案しているところです。でね、もうやっぱりどうしてもね、その次の日がね、少し風やいうこともあったんでね、もうこの時はね、もう一旦撤収することにね、決定しました。
ちへかわせ。敬語も横へかわして横でワイヤーやれ。今小吉も広島の間か